長渕剛の、富士オールナイトライブのグッバイ青春の、イントロと、歌の真ん中あたりに入っている、まあ馴染みの深いテーマというようなフレーズを、前回、この富士オールナイトライブのグッバイ青春を解説で上げた時に入れてなかったんで、それをやっていきます。まず頭ですけど、これがまあイントロで、まあ馴染みの深いフレーズなんて全体でメロディーラインはみんな覚えてると思うんですけど、まず3の7へスライド、2の6、2の7、2の8で2の6をチョーキング、チョーキング以下、まあちょっとですね、こう普通に弾いてもいいんですけど、普通に弾くと面白みがないというか、ちょっとこうっていう感じで2の6をちょっと上げて、これで3の7、3の7チョーキング、ん、あ、ごめん間違えました、3の5や、5をチョーキングして下ろして3で、もう一回5、3、この時の、3弦の3もちょっとチョーキング気味で、チョークがクォーターチョーキングまでいかんぐらいので、4の5で、4の5、3の2、3で、また5をチョーキングで、今度下ろして、3の2、0、これプリングかな、4の3、4の5から、3の2、3、5で、5から7へスライド、アコースティックでやるなら普通にって言って、このこれは3の7から5へスライドして、こういう感じ、この次、次のこれは5から7へスライドして、それで人差し指で5で、でまたもう一回ね、最後はこれで終わり。やっとくと、そうやね、まずイントロをやらなきゃね、イントロがこういうの入っとるんやけど、これはまあ普通に G の、パワーコード、 Gm のパワーコードで、でやった後に5の3、4、5とハンマリングでって言って、基本的にこの音が強調やね、3弦の3の音を強調なんやけど、まあこうもう全体的に3弦の 2弦3弦、あたりをバレーして、こういう感じで、でこの時にこのライブのやつではワウがかかってるんで、これ一応オートワウいうのをかけてるんですけど、
こういうまあ、あの本当は足で踏む、やつもあるんですけど、まあ、こういうやつやね、こういう足でこう踏むやつがあって、こういうのを使ったりするんですけど、オートワグがな、文字通り自動でワグがかかるんで、まあこれを多分本物もこれ使ってるんちゃうかなって、オートワグでやってるんちゃうかなと思います。これでさっきやった、歌に入って C マイナーのとこはただ単にこの C マイナー押さえて、まあ、2弦3弦4弦で弾くだけです。そんな感じで、悲しい夜は雨になる、このまま悲しいよ。ここですね、まずこの、3弦の7、4、8で2の、流れ的には8、10、8、6といきます。これを、ハンマリングとプリングでまず6から8へハンマリングして、もうその流れで一気に6へ戻して、あ、じゃあ、8から10へハンマリングして8へ戻して6へ戻す、まあ、こういう練習しとくとね、でまた、3の74の8それで3の5、4の5、3の7を2回、2の6、3の7、3の5、2回、3の7、5で3の3、4の5で、もう一回ここまでいったら、3の3で、5へハンマリングして3で、D7、こんな感じですね、以上ですね。